手元に葉があるのなら拙者が草笛で一曲奏でよう。
これ…美しき景色を見れば、おのずと旅がしたくなるものであろう。しっ、はっ。熱々でしょ。風の赴くままに。行こう、いざ。大雨の中を歩けば精神が研ぎ澄まされる。しかし雨が止んだ後は急いで服を乾かした方が良いでござるな。風の流れる方へ。
別の天柱柱に分け与えられた楽。いざ。ままに料理の時間だよ、うんはい、それはっふっとゆっそれ。
行こう。いざ。星と深淵を目指せ。ようこそ冒険者協会へ。無事今日の この同点行こう。
急ごう。下がれ。ふっとんよっ。さあ行くぞ。あ、いや、トン、あは、そこだ。急ごう。立炎インよっ。さあトン、あ、あは、燃えよ。くらえ。いや、そこ。無駄な努力をやめたら？熱々でしょ？ちょっとビリビリさせないとね。取るに足らないわ。さようなら。諦めなさい。早く投降しなさい。話が通じないなら叩く。ま、降参しなさい。取るに足らないわ。逃がさないわよ。ちょっとビリビリさせないとね。やみつきにならぬ。無駄な努力をやめたら？
守るからね。熱々でしょ。桜吹雪。ふっ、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 師匠の技を食らいなさ。みんな頑張ってね。踊りなさい。神里流消滅。やっ。いざ。それ。行こう。岩山八九。姿を見せよ、オーズ。風よ、はっ。風の歌、雲の。料理の時間だよ。いざ。またまた。行こう。いざ。それ。行こう。やっと。それ。いざ。行こう。し。
や、いざ。おかしいぞ。天領奉行って将軍の管轄下にあるんだろ。稲妻の治安維持を任されてる。メガリレーもあいつらが執行してるはずだ。なんで自分たちの仲間に手を出してるんだ。うーん、わからない。あ、ちょっと待て、あっちで何か騒ぎが起きてるぞ。行ってみよう。今月のお救い米、それを渡すかどうか聞いてるんだ。俺たちみんなそれを頼りに生きてんだぞ。納得のいく説明をしてもらうまで帰れると思うな。何度も言ったように、俺はお救い米なんてものは知らない。まだ嘘をつくか。命に関わる食料なんだ。お前たち武士に横領されるためのものじゃねえ。武士なら好き勝手できるってのかよ。天領奉行所に行って告発してやる。誰だ、黒沢の仲間か。いやいや、オイラたちはただの通りすがりだ。なんだか騒がしかったから、何があったのか見に来たんだ。そうか、ちょうどよかった。お前たちからも何か言ってやってくれ。こいつは黒沢っていう武士で、幕府軍の人間だ。幕府軍はこの近くでお救い米を配っていて、こいつがその責任者でな。以前はこいつに会えばお救い米を分けてくれたのに、急にくれなくなったんだ。きっと欲に負けて食料を横領するつもりなんだよ。その食料がなきゃ俺たち飢え死にしちまうっていうのに。俺たちの気持ちは考えてくれないのか。昔は心優しいお方だと思ってたのに、どうやら他の武士と同じで悪人だったみたいだな。道理で神の目も奪われるわけだ。雷電将軍もこんな奴に国を治める手助けをしてほしくないだろう。こいつが綾香の言ってたやつか。でもなんで綾香はこんな奴の手助けをオイラたちにさせようとしてるんだ。とりあえずこの黒沢って武士がどう思ってるのか聞いてみよう。何がお救い米だ。そんなこと聞かされてない。あいつらがどこからそんな噂を聞いたか知らないが、きっとそれを使って俺をたかりに来たんだ。俺にお救い米があるとしたら、こんなに貧しいわけないだろう。笑えるぜ、俺も食べるものにありつけてないってのに。用がないならもう言ってくれ。ま、確かにそれは本当のことだ。幕府軍に奴、俺がメガリレーに対して不満を持ってるとか、仕事をサボってるとか、雷電将軍に忠実じゃないとか言って、俺の神の目を押収しやがった。おかしいな。お前もメガリレーの執行者だろ。なんでメガリレーに不満を抱いてるんだ。それは正直もう覚えてない。ただあの時は毎月何かをやっていたことだけは覚えてる。今はもうやる気すら起きないが、忘れただけならまだしも、心がなんかモヤモヤするんだ。誰かに借りがあるのに、それを思い出せないみたいな。お救い米と関係はあるのか。お救い米の横領なんてしてない。言っただろ、お救い米があったらこんな苦しい生活誰がするって言うんだ。それに俺の家はさっき砲塔団に強盗に入られたばかりだ。で、砲塔団を追っている途中、あいつらに止められたんだ。信じないって言うなら、砲塔団どもを懲らしめて俺の家にお救い米があったかどうか聞いてみるといいさ。うーん、嘘を言っているようには見えなかったな。でも確証はない。やっぱり砲塔団のやつを捕まえて聞いてみよう。砲塔団が残した痕跡をたどれば見つけられるはずだ。まだ遠くに行ってないうちに早く追いかけようぜ。
兄貴、今日はなかなかの収穫だったな。俺たちが行った武士たちの家、貧しかった一人を除けば他はみんな裕福でがっぽり稼げた。これくらいどうってことね。今日の成果は俺たちが億万長者になる一歩目に過ぎないんだからな。今日ここからお前たちを引き連れ、盗っ人の世界で偉業を成し、一躍有名になってやるぜ。兄貴万歳。どうやらあいつらがオイラたちの探してる放蕩団みたいだな。懲らしめてやろうぜ。ゴバ行こう。風の赴くままに。なんでこんな俺の金が、頑張って盗んできた俺たちの成果が。兄貴、なんとかしてくれ。そのいい身のこなしだな。放蕩団に入って俺たちと大事をなす気はないか。黒沢。ああ、覚えてるぜ。まさかあいつに言われてきたのか。くそ、なんてついてないんだ。あんなやつの家なんかによるんじゃなかったぜ。黒沢の家はどうだったんだよ。食料がたくさんあったんだろ。食料なもんねえよ。汚ねえ家ん中だったぜ。そういえば一つだけ変わった箱があったな。きっと宝が入ってんだろう。他のやつらに見られたくなかったから戻ってから開けようと思ったんだが、そんな時にお前らに捕まっちまった。いっそこの箱で手を打つってのはどうだ。まだ少しは誠意が残ってるみたいだな。早く開けてみてくれ。あ、これは借用書。それにたくさんあるぞ。雑貨店の葵さんから借りたお金の借用書みたいだ。うわ、結構な大金だぞ。一体どういうことなんだろう。雑貨店に行って聞いてみようぜ。おい、お前たちはもう行っていいぞ。もうこんなことやるなよ。へい、ありがとうございます若頭。借用書で手を打てたってことは俺たち儲かったんじゃないか。早くつらかるぞ。せいよっ。はっ。いざ。ほっ。行こう。いざ。何でもありなつくも物、何かお求めですか。
それとも何か聞きたいことでもあるのでしょうか。黒沢さんのお友達でしたか。お客様は黒沢さんの代わりに借金を返しに来たのですか。いや、オイラたちはただこの借用書のことを知りたくて。黒沢さんはどうしてこんなにモラを借りたんだ。ここで何か貴重なものでも買ったのか。そうですね、黒沢さんは定期的にここで大量の食料を購入されています。上からの配給ではなく彼自身のモラで。しかし近頃は食料も値段が上がり、黒沢さん自身の俸禄では足りなくなったのでしょう。その時から借用書でモラを借りながら以前と同じ量の食料を交換するようになりました。お救い米ってそういう経緯だったんだな。でもなんで昔と同じ量を買ってたんだ。食料の値段が上がったんなら少なめに買えばいいだろう。考えてもみてください。お救い米を受け取りに行く人々はその食料がどれほどの期間持つか事前に考えておくのが普通ですよね。昼夜問わず綿密な計画をしたにもかかわらず手に入ったのが予想より少なかったらきっとがっかりするでしょう。黒沢さんはそういう思いをさせたくなかったんだと思います。人々の気持ちを大事に思い借金をしてでも以前と同じ量の食料を変えてきたのです。過去に渡してきた食料は黒沢さんが全部自分で買ったものだったのか。なのに周囲の人から感謝されるどころかずっと責められて。人の態度は自身の置かれている状況によって変わるものです。生きるということに関してほとんどの人は他のことに気を回す余裕がなくなります。私からすれば黒沢さんがお救い米の出所を最初から話していればこのような面倒事も減っていたと思います。もちろん減るだけですが、彼がしたことは花から骨折り損のくたびれ儲けです。彼がどうしてお金を払ってお救い米を買ったのか、どうしてそれを公表して感謝されることをしなかったのか、私にも分かりません。もし気になるのでしたら黒沢さんに直接聞いてみてはいかがでしょう。ああ、そういえば彼は神の目を押収されたばかりでしたね。それは厄介ですね。もし借金を返せないのでしたら彼が大事にしていた刀を売るしかないかもしれません。刀？なんだそれ。黒沢さんから聞いていませんか。一年中身につけているほど彼には大事な刀があるんです。私も昔彼にその刀の来歴を聞いたのですが、これは父から譲り受けたものでどんな高値でも売らないとだけ言われました。当時は少し残念に思ったほどです。何せ私はこの世の万物は値段で測ることができ、相応のモラを払えば何でも買えると思っていましたので、黒沢さんに刀の事情を聞いてみてください。あなた方の探している答えはその刀にあるかもしれません。もちろんその前にこちらでのお会計を済ませてくださいね。でもオイラたち何も買ってないぞ。情報も売り物の一つ。そうでしょ。まあ確かに黒沢さんの情報は高くはつきませんね。特別秘密にしてくれとも言われていませんし。そうです。少なくともお救い米の事情が分かったんだ。それと黒沢さんがずっと持ってる刀のことも本人に聞いてみよう。何か思い出すかもしれない。行こう。いざ。
風の流れる方へ。まだ続けるなら刀を抜くと言ったら二人とも言ったよ。やっぱりこいつは言葉で話すよりも便利だ。もしかすると俺もこれからは。そういえば宝刀団のことはもう調べたのか。俺が嘘をついてないのが分かっただろ。だいたいこんな感じだ。お前は確かにお救い米を配ってたけど、自分のお金で買ったものだったんだ。どうして昔の俺はそんなやつだったのか全く覚えがない。今お前たちに言われ振り返ってみても何も思い出せない。昔の俺はどうしてそんなことをやってたんだ。骨折り損じゃないか。理解できない。でも確かにさっきこの刀を握ってあの二人を脅そうとした時、体が本能的に抵抗するのを感じた。この刀昔は俺の親父が台頭していたものだったんだ。小さい頃親父からそれを盗んで近所のガキたちの前で見せびらかしたのを覚えてる。その後親父にこっぴどく叱られたがな。親父はなんて言ってたっけ。おかしい。また思い出せなくなった。神の目が奪われてから何か大切なものを忘れたような気がするんだ。記憶のところどころに大きな空白があってどうやっても思い出せない。ただ親父はこの刀には自分の心情があるって言ってたのを覚えてる。親父が亡くなる直前その刀を俺に渡した。その時に言ってくれたんだ。この刀を持てばきっと。あれ、よく見ると刀の絵に何か文字が刻んであるぞ。旅人、何が刻んであるのかわかるか？神器。それだったらこの状況も説明がつくような気がするな。借金をしてでも他人の幸せを願う。それが俺にとっての最大の願いだったんだろう。だが仁義なんて何になる。その道に従って自分の金でお救い米を買った結果はどうだ。天領奉行に神の目を奪われ俺が助けていた人々からも理解されない。なのにあいつらに刀を向けた時それでも心が痛んだ。これ以上の皮肉はないだろう。俺は善人になんかなれない。悪人にも。じゃあ俺は一体どうすればいいんだ。こいつもかわいそうな人だったんだな。借金のことはトーマに相談してみよう。シャブ業なら支援してくれるだろう。大事な刀を売るわけにはいかないからな。おお、願いを失うのって恐ろしいことなんだな。お前に神の目がなくてよかった。次の神の目を失った人のところに行こう。七子、そう悲しむな。師匠ならきっと無事だ。
以前道場破りに来た奴らはどれだけ強くても師匠が任して追い返してたじゃないか。それでも私心配で、だって昔はどんなに危険な局面に陥ろうと師匠は動揺しなかったんですよ。それが今や。それは師匠が邪気に取りつかれたからだ。今回行われる邪気払いの儀式が終われば師匠もきっと元通りになるさ。何かあったのか？君たちは誰だ？暇を持て余した野獣馬か、それとも師匠が邪気に取りつかれてる隙を見て騒ぎを起こしに来たのか、どっちかは知らないが、とっとと帰ってくれ。さもないと俺の剣で切らせてもらう。違うんだ、オイラたち、弟子入り？そうそう、オイラたち明鏡止水流がすごいって聞いて、それを学ぶためにはるばる遠くから弟子入りに来たんだ。でもここに着いたら邪気とかなんとかが聞こえてきて。君たちの服装、確かに現地の人間ではないみたいだな。すまない、最近ここに来て面倒を起こす人が多くてな。俺たちも警戒心が強くなってた。あいにく俺たちの師匠は今邪気に取り憑かれてしまって、まだ体が回復してない。今弟子入りさせることはできない。どうやら確かに本気で弟子入りしたいみたいだな。分かった、妹弟子と一緒に君たちに師匠の状況を説明しよう。それを聞いてから帰るかどうか自分たちで決めてくれ。俺たちの師匠はドモンという。この名前は君たちも聞いたことがあるだろう。独学で剣術を学び、数々の有名な剣術家を任してきた。一敗もせずに。師匠は言ってたよ、自分の目標は天下一の剣術家になることだって。俺たちの修行に付き合ってる時も自分の剣術を磨き続けてた。そんな師匠の情熱に感化された俺たちは師匠の後をひたすら追いかけてたんだ。それなのに、少し前に師匠の神の目が奪われてから人が急激に変わってしまったのです。何かおかしなことをずっと言い続けていて、私たちにも剣の修行をするなと兄弟子と相談した結果、師匠はきっと邪気に取り憑かれたのだと考え、鳴神大社の巫女様に邪気のお祓いを頼んだのです。しかし正直、私も師匠が良くなるかどうか分かりません。鳴神大社ってなんだ？鳴神大社知らないのか？あそこは鳴神島で一番大きな神社で、神社を司る大巫女様は雷電将軍と親密な関係にある人物らしい。俺たちじゃ大巫女様に出向いてもらうのは不可能だが、鳴神大社なら普通の巫女様でも邪気払いの力があるはずだ。だから安心しろ、七子、師匠はきっと良くなる。邪気払いの儀式は今夜行われる。もし興味があるのなら来てみてくれ。邪気に取りつかれる、神の目を奪われるとそんなことになるのか。夜になったら来てみようぜ。来たか。君たちが来る直前まで師匠は発狂してたんだが、見ずに済んでよかったな。さっき妹弟子が師匠を支えていったが、どうやら師匠が誰かの名前をつぶやいてるのが聞こえたらしい。その人が誰か聞くと師匠は急に怯えた表情になり、妹弟子を押しのけたそうだ。苦しみながら耳を塞いでいたらしい。島の子になって辺りを見回していた。ずっと名前を叫んでいたよ。俺たちが知ってる人も知らない人もいた。みんなかつて師匠に任された剣術家のようだ。その中の一人である安西という人は師匠の元兄弟子だった。だが師匠に敗れてからあてもなくさまよい続けてるらしい。師匠はさっき彼の名前を何度も叫んでた。神社の巫女様が師匠を殴って気絶させなかったら儀式も続けられなかっただろう。邪気払いの儀式はもう始まってる。
ここで結果を待ち、師匠の無事を祈ろう。君たちは少しここで待っててくれ。水を取ってくる。師匠が起きたら飲むだろうから。なんかさっきコソコソしてるやつが走ってったぞ。まさか邪気払いの儀式を邪魔しようとしてるのか。そうはさせるか。旅人、早く追いかけよう。ここにもいない。もっと上かな。本当にここか？もっと上に行って探してみよう。いた！あそこに怪しいやつがいるぞ。きっとあいつだ。お前ら、なんでそんなに足が速いんだ。本当にドモンの弟子か。ドモンより速く感じたが、それとも何年も会わねえうちに土門のやつまた実力を上げたのか。おい、聞きたいことがあるのはこっちだ。お前は誰なんだ。こそこそしてるし、きっと悪いやつだろう。悪いやつ？はっ、お前らが生まれてくるずっと昔から俺と土門は一緒に剣を学んできたんだ。もう昔のことはあまり喋りたくねえが、俺はドモンから兄弟子と呼ばれる立場なんだぞ。兄弟子？まさかお前。そうだ、俺が安西だ。ドモンに会いたくねえからに決まってるだろう。あいつと関係のあるやつともな。あの時俺とあいつは同じ剣術家の師匠の下で一緒に明鏡止水流を学んでた。俺はあいつより5年も早く入門した。みんなに頼られる兄弟子だった。明鏡止水流は雑念のない心を追求する流派だ。そのため門下の弟子たちは名声などに興味を持たなかった、俺も含めてな。しかし土門は違った。あいつが門下に入って最初にやったのは、笑いながら師匠に向かってどうしたら天下一になれるんですかと聞いたことだ。その時師匠はあいつを叱った。剣術はそのような名声のためにあるものじゃないと。何日か剣を習っただけで最強になるなど心に雑念を持っている証拠。そんなんじゃ剣を学ぶなんて永遠にできない。当時俺もそう考えてた。だが土門の剣術の成長はとてつもなく早く、俺にさえ追いついた。その時俺は確信したんだ。土門はとっくに雑念のない心という境地に達していたんだと。あいつの心には天下一を取ることしかなかった。剣術の極みを追い求め、どんなに挫折しようとあいつは立ち直った。すごい人なんだな。でも、なんでその人に会いたくないんだ？それはあいつが来るまで、俺は自分が明鏡止水流を受け継ぐことを目標にしていたからだ。師匠の弟子たちの中で、俺は最も優れた才能を持ち、誰よりも剣の修行をし、みんなの期待を背負ってた。だが、あいつが来てから全てが変わった。俺はあいつとの勝負に敗れ、メンツも地位も失い、門下を逃げ出したんだ。後から聞いた話だが、あいつは師匠とも勝負をしたらしい。師匠はすでに年を取っていて、勝負の中で最後の気力を使い果たしてしまったそうだ。それから俺はもうあいつと何の交流もしてねえ。だが正直なところ、俺はあいつの剣術とそれを追求する心を認めてる。だからあいつが発狂したと聞いた時は嘘だと思ってた。あいつが発狂なんかする玉か。明鏡止水の極みに達したやつなんだぞ。
それでこっそり本当に狂ったかどうか確かめに来たんだ。なのにあいつ俺の名前なんか呼んでやがった。俺はてっきりもうとっくに忘れたのかと思ってたぜ。とにかくあいつに害を加えるつもりはねえよ。ただ確かめに来ただけなんだ。さあもう帰ってくれ。俺から話すことはもう何もねえ。邪気払いの儀式もすでに終わった頃だろう。おお、どうやら邪気払いの儀式を邪魔しに来たわけじゃなかったんだな。誤解だったみたいだ。でもこの人を連れて行くべきかどうかは迷うな。とりあえず邪気払いの儀式がどうなったか見に行ってみよう。それ、何ですって。師匠は邪気に取り憑かれたわけじゃない。師匠は自分から狂ったとでも言うんですか。そんな、私は信じません。きっと何か事情があるに違いありません。ナナコ、落ち着け。申し訳ございません。私の力では土門さんが取り憑かれているのを確認することはできませんでした。しかしこの世界には様々な蛇が存在します。その多くは私が今まで見たこともないもので、今の段階で結論を出すことはできません。それにこのことに転機がないとは限りません。先ほど私が得た情報によりますと、八重様があなた方の師匠に会ってみたいとおっしゃっているようです。八重様が、俺の知ってるあの八重様がですか。鳴神大社の大巫女様、八重様が。よかったです。これで師匠は助かります。ええ、八重様は幅広い知識を持ち合わせており、これまでも数々の災厄と邪気を払ってきました。あなた方の師匠が邪気に取り憑かれたのかは分かりませんが、八重様ならきっと正しい答えを導き出せるでしょう。その巫女様、八重様に会うには何か準備は必要でしょうか。必要ありません。唯一行うべきは指定された時間に鳴神大社に着くことです。八重様は無駄に待つことを嫌っています。では私はこれで鳴神大社にてお会いしましょう。土門さんがいち早く回復することを祈っています。まさか八重様が俺たちの師匠を気にかけてくれるなんて。兄さんは師匠の名声が八重様の目に止まらないとでも言いたいのですか。いや、そんな、それは誤解だ。ただ八重様なんだぞ。噂では将軍様と深い関係にある大巫女様だって。とにかく明日は君も来てくれ。わざわざ遠くから弟子入りに来たんだ。どんな結果になろうと、我々明鏡止水流は君に結果をもたらすべきだろう。おう、おいらもその八重様って人が気になるぞ。その人から雷電将軍の情報を聞き出せるかもしれないしな。行こう。はっ。
し。いざ行こう。手元に葉があるのなら、拙者が草笛で一曲奏でよう。